ナタリーをご覧の皆様、どうもこんにちは。こんにちは。ザバコンです。10年前、何をしてましたかということなんですけども。10年前ね。2009年。武道館がですね、2008年にありましたかね。うん、結成10周年の初武道館がありまして。まあその時には全員が武道館に遅れたり、自分がいる前にライブが始まってるみたいな夢を見てたということ、見ましたね、衝撃的でしたけども、うん、自分だけかと思ったら他全員そうだったあるあるなんでしょうね。あるあるですね、あるあるこれはね。ちょっとみんなの聞いてみたいですけどね、はい、他のアーティスト、今年の武道館はそういった夢は見ずに、見ませんでした。やっぱりね、3回目となると、いや俺見たね。見たんですか。あ、見たの見たのどんだけあ、見たんだ。どんだけなんですか。あ、なんか羨ましい。俺武道館に行くたびに手つるんで3回目も釣ったんですか。なるほど、不思議だね。何かありますか。何かが武道館やって52カ所のツアーやりましたね。ツアーやってからの10年前だね。はい、そうか、うん、パルスナーとか、そう、50何カ所相当やりましたよね、本当に。全県行きましたもんね。ほぼほぼ行きましたね。ほぼほぼ行ったのか、ほぼほぼ行ったのか、その時に。本当に。俺そっから城のスタンプ集め出して、うん、すごいはかどりましたもん。いや、52カ所行ってたらそうですよね。だいぶはかどりました、ね、リハ前に、ね、レンタカー借りて行ったりとかしましたもんね。一人前乗りとかしてましたし、うん、思い出すといろいろやってましたね、はい、やってましたね、10年前ね、はい、ということで、まあそんなバッコンなんですけども、10月の23日にカルペディエムというアルバムをリリースします。そしてツアーの方も、スタートいたします。11月18日から、来年の2月まで全国22カ所ということで、ぜひね、近くに行った場合には皆様に来てほしいと思います。はい、ということで、以上ザバコンでした。